みんなが気になっている重機のエンジンオイル交換のお話。皆さん重機って欲しいですよね。家に1台あるととても便利です。この重機だって日立で1500万円で買えるんですよね。1500万円あれば何ができますか？木を切れます。土地を流せます。家も作れます。非常に万能な重機です。車に1500万円払っても乗ることしかできない、ちょっとしたステータスぐらいだけども、重機はそれだけ非常に万能な1500万なんですね。その重機を買ってもメンテナンスできないと困りますよね。そんなメンテナンスの方法を僕の動画で紹介しておりますので、ぜひそちらをチェックしてみてください。